はい、皆さんどうもこんにちは、さくらチャンネルへようこそ。はい、ということで今日なんですが、私が持ってる洋服があって、私がね考えた春のコーディネートを紹介していきたいと思います。はい、いろいろと全部ねプチプラなお店なんですけど、あの安くおしゃれに着こなせることができるよっていうことを伝えられたらいいなと思います。あの新しい春服は1着しか買ってないんですけど、今まで買った洋服たちを使ってやっていきたいと思います。はい、春っていうとちょっと女性らしさを出すことができるので、すごく好きな季節ですね。はい、ということで早速やっていきたいと思います。はい、それでは早速スタート。ということでね、今日は私の考えた今年の春服コーディネートを紹介していきました。こういう感じです。ついにねインスタグラムでこういう洋服、今日はこういう服着てよとか、そういう写真をねいっぱい載せるので、ぜひね見ていただけたら嬉しいです。はい、春って本当に冬のコーディネートもすごく好きなんですけど、春はまたね
なんか華やかな感じになるじゃないですか。なんか花柄とかこういう感じのこう薄い感じの洋服が増えて、なんかすごくおしゃれな感じで、またねデザインとかそういうので全然印象が変わるので、すごい春っていいなって思いますね。でこういうのはあのオフショルダーなので、もともとはこういう風に着てもいいですし、ちょっとね今年はいつも以上に楽しんでいきたいなと思います。はい、今回はねなんか花柄のスカートとかスカート系が多いんですけど、パンツ系もねうまく合わせていきたいなと思っております。そう、白パンとか黒パンとか、あとはブルーとかパンツスタイルも楽しんでいきたいと思います。はい、あとねワンピースも今年は変えてないんですけど、去年のワンピースとかでちょっとねおしゃれしていきたいと思います。はい、こういろんなねお店でいっぱい春服かわいいのが出てるので、ぜひチェックしてみるといいのかなと思います。はい、ということでね、今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。ちょっと良かったなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次のさくらチャンネルでお会いしましょう。せーの、バイバーイ。